タニティコアも我々ザ・キングダムがいただく。エタニティコアの力を使うしかない。やはりエタニティコアの力は制御できないのか。確かに我々にふさわしいパワーだ。ギャラクシーレスキューフォースウルトラマンリブット、エタニティコアをレスキューしに来た。運命の重さに押しつぶされているようだね。一体どうすればあいつをぶっ倒せるんだ。ナースデッセイの真の力を解放する時が来ました。バトルモードか。だが起動させるだけの膨大なエネルギーをどうやって。アブソリューティアンのエネルギーを利用します。あの金色の生命体か。イグニスからの情報です。ヤツの持つアブソリュート粒子と呼ばれるエネルギー体を採取できればバトルモードを起動させることも可能かと。確かに理論上可能かもしれねえけど。採取するって言ってもな。あ、もしかして。そう、エネルギーの採取にはスクナシティの TPU 宇宙船研究所を使います。そこにヤツを誘い出せれば。ユナです。私とマナカ隊員なんですけど、追加の操作あで、しばらく戻れません。戻れない？一体何を言って。あ、まるか約束貫こう僕らの道。かけがえのない仲間たち信じて進め。自分が何者か誰も教えてくれない。自らを導いて出すべき答えがある。 Ready to be that hero。この番組は夢クリエーションバンダイとご覧のスポンサーの提供でお送りします。辰巳隊長はなんとかごまかしたけど、一体何をするんです？健吾君、君はまだ自分の本当の力に気づいていない。え？強大な力を持ってもそれをコントロールできなければ意味がない。心を無にして本能のまま内に眠る秘めたるパワーにタップするんだ。そうすれば自らの手で運命を切り開くことができる。運命を切り開く。よし、構えて。はい。悪いけど手荒な特訓になるよ。このあなた、ここは立ち入り禁止です。気安く近づくな、下等な人間が。アブソリューティアンは前回の戦闘からウルトラマントリガーのエネルギーを狙っていると推測される。そこでトリガーのエネルギーの波長を擬似的に再現し、それを餌に奴をおびき寄せる。その後この眼球キーの吸引力によりアブソリュート粒子をパラボラアンテナから採取。ナースデッセイ号の
バトルモードを完成させる。システムの構築は俺とマルールで担当します。任せろ。金ピカは引き受けた。よっしゃ、ケンゴとオミナにも連絡を。あの二人にも何か理由があるはずだ。この作戦は我々だけで行う。本作戦はこれよりオペレーションドラゴンとする。僕がやらなきゃ。光の化身ウルトラマンとして。余計なことを考えるな。なんか青春って感じだな。イグニス、なんでここにいるのよ。なに、俺もちょっと見学させてくれよ。今くん、君も協力してくれるかな。私も。こうやってお前と作業してるとは思いますな。初めて会った時のこと。どうよ、俺様がワイルド星人から裏取引でゲットした超物だぜ。天才お坊ちゃんのおもちゃにはちょうどいいだろう。あの円盤竜を解析して作ったナースデッセイもいよいよ真の完成ってわけだ。ああ、そのためにも絶対アブソリュート粒子を手に入れる。あのダンスも必要な特訓なんですよね。あれこれ考えずに心を無にするんだ。なんで私まで。君も自分の運命に悩んでいるように見えたけど、これは君もどう。え、あー、いやいや、俺はパス。気楽なトレジャーハンターそうかな。一つのことにとらわれて周りが見えなくなっているように見えるけど、何でもお見通しってわけか。まあ考えとくよ。よし、オペレーションドラゴン開始だ。了解。レジャートリガーの波長パターンを確認。再現成功です。よっしゃ、いつでも来やがれ金ピカマッチョ。だからマッチョじゃないって。なるほどね、うまくいくように願っているよ。来るぞ、全員気合い入れろ。どこだトリガー。ブーツアップ、バキュン、エネルギードレイン開始。何の不在か。作戦を第2段階へ移行する。ブーツアップ、ショックウェーブ、テーショックウェーブ。なんだ、罠を張ったつもりか。確認、ガッツレクトの意地を見せろ。喜んで。巻き起こるのは嵐のようなすごいパワーさ。ソウルをエクササイズ、ウルトラブートキャンプ、島できためハートに込み。やっぱりケンゴ笑顔が一番だよ。お、スマイルスマイル。どうやら二人とも心を無にして通じ合えたようだね。え？それじゃ仕上げだ。え？君が導いてあげて。
なぜ戦う？なぜって…みんなを守るために。それがあなたの夢見る未来？僕の夢見る未来。剣豪、あなたは光であり人である。人である。光の化身ウルトラマンであり、母さんが育ててくれた人間、マナカケンゴなんだ。僕の夢は世界中の人々を笑顔にすること。ありがとう、ユナ。思い出させてくれて。ううん、私も強くなる。だから一緒に戦おう。リブットさん、いい笑顔だ。今の君なら運命を切り開けるはず。オスの幻獣剣奥義、剛力亜牛剣。貴様ら、我々との盟約を忘れたか。知ったことかい、トリガーを。マナカケンゴを倒すのは私だよ。闇の巨人だと。どうやら今回は利害が一致したようだな。各位、ここは奴らに任せ、我々はナースデス聖護に向かう。喜んで。よっしゃ。よし、いける。いけるぞ。これでバトルモードのエネルギー問題も解決だぜ。緊急上昇、バトルモードに移行する。ラジャー、ラジャー、手を貸してやるのはここまでだ。引くよ。さあ、人間ごときが俺様のパワーを奪う。笑わせるな。最高にイライラさせてくれる連中だ。勝負だ、ディアブロ。グリッター・トリガー・エターニティ・ブーツ・アップ・グリッター・スーペリオン。宇宙を照らす超広大の光、ウルトラマン、トリガー！この前とは違うってわけか。面白い！システムオールグリーン。よし、ナースデス聖護、バトルモード、バトルモード。
君の銃とカートリッジを貸してもらえるかな。ガッツスパークレンスとハイパーキーのこと？僕たちウルトラマンは人間の姿を借りると光の力を解放するアイテムがないと元の姿に戻れないんだ。ウルトラマンリボン、ブーストアー、ガラクシア。命を救う銀河の光、ウルトラマンリボット。ウルトラマンリボン。行こう、ケンゴくん。はい。あなたのおかげで大事なことに気づきました。僕は光であり人でもある。その運命を受け止めて生きていきます。でも忘れないで、君の笑顔には世界を救う力があるということ。はい、スマイルスマイル。これリブットさんからって
何これ。バトルモードの問題は司令室以外の部屋がめちゃくちゃになることだ。大変だ、手伝うよ。うわ、ちょっとはいい顔になったな。そう。やっと分かったんだ、自分が何をするべきか。私もユザレの末裔として自分の運命と向き合ってみる。そうか。よし、3人で一緒に頑張ろう。あえい、命令無視のお二人さん、すぐに司令室に上がってきな。隊長がカンカンだぜ。アブソリュートハート、これがある限りお前は不死身だ。おのれ、絶対に許さん。ザ・キングダムへ帰還するぞ、うん、エタニティコアが我々の脅威になるのはまだ先のこと。今優先すべき相手は光の国。秘めたるパワーにタップするね。時間を始めるか。トリガーダークか、面白い。ブートアップダークセグラリアン、未来へ染める漆黒の闇、トリガーダーク。トリガーダーク。わかるだろう、あふれる You Sound、 いいね、調子が上がってきたよ。どんな時だって慌てないくらい強い、その気持ちでピンチだってチャンスにリブートさせるんだ。巻き起こるのは嵐のようなすごいパワーさ、ソウルをエクササイズ、ウルトラブートキャンプ、しまってきためハートに込み、イグニスがトリガーダークに変身した。それだけでも大変なのに、キドラムや全てを食らい尽くす伝説の魔獣まで出現して街は大混乱。一体この先どうなってしまうんだ。次回ウルトラマントリガー笑う滅亡、スマイルスマイル。この番組は夢クリエーションバンダイとご覧のスポンサーの提供でお送りしました。